夜の国道、さっきまで降っていた雨も今はもうやんで、透明感でいっぱいの涼しげな風が私の方に当たる。フロントガラスの向こうを行き交うヘッドライトもほんのまれにしか見えず、まるでこの世界には私とあなたと二人っきりしかいないみたい。なんか会話もできず、手持ち無沙汰のあなたがラジオをつける。昔懐かしいオールディーズの曲が聞こえてきた。でもあなたはすぐにそれを切って、照れくさそうに笑った。すまない、なんか落ち着かなくて。ううん、いいの。私は微笑んで、あなたに一個のキャンディーを見せ、食べる？と聞く。あなたは、ありがとう、もらうよ。と言い、ハンドルの手をこちらに差し向ける。でも私は、ううん、食べさせてあげる。と、あなたの口にキャンディーを運ぶ。その時、車がちょっと揺れて、私の指があなたの唇に触れる。あっ！ん？どうかしたかい？いえ、なんでもないわ。私は、ほんの少し頬を赤くして、あなたの唇が触れたその指をじっと見つめる。いいの。気づかないで。これは私だけが独り占めするささやかな幸せ。私はそっとその指を自分の唇に持っていく。あなたに気づかれないように静かに優しく指と唇を触れさせてみる。私の秘密の関節キス。ああ、しかしないな。え？何が？ドライブインだよ、ドライブイン。もう我慢の限界だぜ。ちびりそう。しかしハイウェイもいいけど、トイレがないのがたまに傷だよな。たまに傷でちびる。うまいうまい。あ、レイモンそろそろじゃないのか？マモルさん大丈夫？私は大丈夫よ。あ、まあいざとなりゃ男はどこでもできっけど、女の子はそうもいかないもんな。あ、もしどうしても辛抱たまらんかったら、この空き缶で済ませてくれてもいいからな。はい。はいなんて言ってしまう自分に反省。これじゃせっかく愛とロマンスいっぱいのミッドナイトドライビングデートが台無しになってしまう。なんとしてもこの世界を守りきってみせるわ。お、喜べ、ドライブインが見つかったぞ。レイちゃんも嬉しい。マモルさんの喜ぶ顔を見ることができたんですもの。もっと素直になれよ。レイもちびりそうだったんだろ。あ、女子トイレあそこだ。周りの車を覚えておけよ。迷子にならないようにな。自分の気持ちに素直になれよ。迷子にならないようにな。彼の優しい言葉一つ一つが私の心を虜にしてしまう。私はなんて幸せに満ちた世界にいるのかしら。